おはよう。生まれてこの方、一度たりとも女から好きと言われたことのないゾウリムシのような男ども諸君。これは、実にモテない君たちのため、愛あふれる女神たちが、小指の先くらいの慈悲をくれてやろうという、誠にありがたい企画である。泣け。ひざまずけ。五体統治しながら、歓喜に震えろ。その上で、小汚い顔面をみっともなく歪ませるがいい。どうせ貴様ら、生涯ただ一人の女、すらも、手に入れられるはずがないのだから。もう、これで死んじゃってもいいんじゃない?とか、ぶっちゃけ私たちは思っている。なぜなら、なぜなら、おーい。なんで誰も続けないのよ。続けていいわけないでしょ!ちょっとレアさん、なんなのこのめちゃくちゃな台本は。なんで私たちこんなん言わされてんですか?面白くなかった?頑張ったのに。あなたが書いたんですか?うん。かなりの大作に仕上げたんだよ。ほら、マリーちゃん引いちゃってるじゃないですか。こんな心にもないこと。本当に欠片も思ってないって断言できるの?もちろん。ち、偽善者め。根性ねじ曲がってますね。とにかく、少しっていうか、だいぶかな。遅れちゃったけど、これは、バレンタインデーのイベントなの。みんなのためにチョコを用意しようとしたら、いっぱい時間かかっちゃって、本当にごめんなさい。だけどその分、愛は最高に詰まってるから、安心してね。ね、みんな。すごいことをさらっと言う子。言ってて、恥ずかしくなったりしない?ならないよ。どうして?いや、そうだね。多分っていうか、マリーちゃんが絶対正しい。だけど今さ、みんなのためにって言ってたけど。もしかして、全員分?まさかそんなこと。もちろんそうだよ。私たちのことを知っている人、みんなの分。そんなの、当たり前じゃない。わあ。すごい。やっぱり伊達じゃない。さすがというしかない感じだけど。まあそうね。じゃあ、私からも気持ちくらいは。そこのあなた。こんな私を今まで応援してくれてありがとう。桜井慶は、あなたが見ていてくれる限り頑張っていきます。近いうちにまた会いたいから。ちゃんと私に会いに来て。でないと浮気しちゃうかもよ。これで結構モテるんだからね。まあ、気が向けば会ってやらんこともない。みんなの気持ち、ちゃんと届いてるし、感じてます。だから、私たちの気持ちを受け取って、せーの。ハッピーバレンタイン。ねえ。ところで、無双無双の義理はこれで果たしたとして、ガチ本命はどうするの?私?そりゃ、レンにはあげるし、シロウにもあげるよ。あとは、そうだね。神父様にもあげよっかな。先輩は?愚問。藤井くん一択。はりゃりゃー。それは神父さん泣いちゃうよ。ひどいね。ああ、エリーちゃん、どこ行ってたのよ。来るの遅いじゃん。いや、だって、さっきのやつに、私が混ざっちゃいかんでしょ。これでも気使ってんのよ。それで、あなたは誰にあげるの?ん?そりゃまあ、シロウだけどさ。でも、一個だけっていうのも、はじけないしね。なんなら、レン君にも渡したいけど。何よ。いやいや、桜井ちゃんはどうすんの?私は、兄さんに。それだけ?それだけよ。
ちょっと何してるの綾瀬さん、勝手に私のバッグ調べないで。なんだこれは、なんだこれは、どうしてチョコが2つあるかな。ちょっといろいろ出さないでよ。やめてってば。違うの、それは違うんだってば。もうとまあ、あっちはあっちで置いといて。私も本命は当然レンだよ。ああ、うん、それは分かってるから。私が聞きたいのは別のこと。さっき知ってる人全員にあげるって言ってたけど。もちろんカリオストロにだけはあげません。ナイス。おいイエース、ジャリどものションベン臭いコーナーが終わったところで、いよいよお待ちかね。あ、ダルトタウン。そう、女の味は弱いを重ねることでより濃厚に、かつ芳醇に。それはさながら危険な火遊び。大人の魅力は夜を演出するワインのように。腐ってなきゃいいですけどね。実年齢を考えると痛々しさが半端ないわね。一言、くだらん。なあ、ちょっとちょっとちょっと、なんなのあんたたち、なんでそんなに揃ってやる気がかけらもないのよ。そんなことを言われましても、さっきの可愛いノリを見せられた後で対抗する気は起きませんよ。というより対抗してどうするの。ただただくだらん。そもそもマレウス、誰かにチョコとかあげる気があるんですか。ん、それはもちろんあげるわよ。まずレン君は当然でしょ。あとはベイにもそこそこ付き合い長いからあげよっかな。それからシュピーネ、私があげないとあいつ誰にももらえなさそうだし。他はそうね、ガイ君とか言っちゃっていい。なんで私にいちいち確認を取るんですか。だって話し通しとかないと、あんた後々うるさそうだもん。バカにしないでくださいよ。そんなことあるわけないんだから、勝手に渡せばいいじゃないですか。ええ、気になんかしませんとも。どうせあなたが渡そうが渡すまいが、彼は信じられないくらいチョコもらうんだし。わー、ジェラシー。もうしつこい。だいたいあれですよ、私みたいなのにもらっても迷惑だろうし。それは彼が決めることだと思うけど。心底くだらん。まあせっかくだし、その気があるなら手伝うわよ。ちょうどレアのチョコ作りに協力したばかりだから、まだ材料とか余ってるし、私もこの際ちょっと作ってみようかしら。お、やる気バビロン。誰にあげるの。そうね、とは言ってもせいぜいバレリアくらいしかいないんだけど。まあいつもレアがお世話になっているし、藤井くんとユサくんにはあげようかしら。あと、あなたの許しがあれば、カイくんにもあげたいのだけど。いいですよ。喜ぶでしょうし、あげてください。その代わり。そうね。一緒に作りましょうね。はい。とこんな感じで、こっちも収まるところに収まるのかな。一応、もういらないかもしれないけど。そこのあんたにも気が向いたらあげるから。あ、私はそっちの方がやりやすいです。私もじゃあ余り物でよかったらどうぞということで。これにて一件落着と言いたいけれど。つくづくくだろう。うわあ、さっきからそれしか言ってないわよね。はっ、何がチョコレートだ、嘆かわしい貴様ら。そんな浮ついた行事にうつつを抜かしている暇があるのなら。あれ？ん？これは？まあ、超高級金箔入りチョコレートの作り方。ブッハッ！ちょっとちょっとちょっと、この人こんな風持っちゃってますよ。一言、くだらん。貴様ら、そんな浮ついた行事にうつつを抜かしている暇があるのか。暇だったよね、エレオノーレ。貴様らー。